甘いものを食べて痩せる日が来る。そんな夢のような話が現実になりつつあります。さらに食品だけでなく農業、医療などあらゆる分野で期待と可能性が広がっています。香川発夢の塔、それが気象塔です。気象塔とは、その名の通り自然界にはほんの少量しか存在しない希少な塔のことです。香川大学の出森特任教授が世界で初めてその大量生産技術の確立に成功したことを機に、ディープシコースやディーアロース、ディータガトースをはじめとする希少塔の性質に関する研究がスタートし、これまでに抗肥満作用や抗がん作用などの健康面の機能のほか、食品開発や植物分野などでのさまざまな機能が明らかになりました。希少塔は自然界に50種類以上存在しており、幅広い分野での実用化が期待されています。出森特任教授の長年にわたる希少塔研究は、香川県三木町にある香川大学農学部で始まりました。なんかその目的があって、このものを作ればいいようだなということで作ったんでは、取ったんじゃなくて、別の研究をやってるうちにそれがたまたま希少塔に使える酵素が見つかったっていう、そういう偶然性の中で見つかった。それがたまたま農学部の食堂の裏の土だったっていう、そういう出来事なんですね。食堂の裏の山の、今こんもりした山の土の中にね、いたんですよ。それは普通はですね、土の中から分離するとなると、なんかそこにピカッと光ってるものがあるっていうようなイメージじゃないですか。そんなの全くなくて、いるかどうかもわからない、いないかもしれないけどもいるかもしれない。酵素を発見してもですね、絶対その酵素がないだろうと思ってたものが見つかったということですね。キャンパスの土から見つかった酵素の発見によって、蜂蜜や果物に含まれブドウ糖から簡単に作ることができる果糖を、希少糖の一つであるディープシコースに変える技術が開発されました。そしてこの技術を応用して、希少糖を体系的に生産するための道筋を示したものが出雲リングです。結局ですね、この素晴らしさは何かというと、希少糖自身の素晴らしさなんですよ。希少糖自身がそういう性質を持ってるわけです。例えばディープシコースが作れると、1万トン作る、2万トン作れると、でも作った希少糖自身の性質がですね、何の意味もなかったら意味ないんですよ。50種類以上ある希少糖の研究は始まったばかり。まだまだ未知の領域が広がっています。大きな可能性を秘めた希少糖は、香川で生まれた世界に誇るべき財産です。香川では香川大学を中心とした産学官が連携して、希少糖の研究開発に取り組んでいます。希少糖研究の充実を図り、世界的な拠点としてさらなる発展を図るため設置されたのが、香川大学希少糖研究センターです。このセンターを中心に世界をリードする研究が進められ、平成14年からは出森特任教授が代表を務める国際希少糖学会が香川で開催されています。希少糖には人の健康面でさまざまな機能があることが発見されています。僕を含めて、おそらくその十数年前まではね、多くの研究者がですね、こんな自然界に存在する単純な糖にですね、いろいろな機能があるっていうことは考えてなかったと思いますね。プシコースという希少糖ですね、これは抗肥満作用、
それから食後の血糖の上昇を抑えるようなそういう働きが見つかっています。ですから、まあ、今メタボリックシンドロームっていうのがね世の中非常に増えているわけですけれども、そういう、 こうメタボリックシンドロームに対する、まあ、いい効果ですね、一言で言えばそういう効果があると思います。私は医者でもありますから実際に患者さんも見てますし、糖尿病や肥満やね高血圧症とかいろんな病気に悩んでいる方見てるわけですね。こんな単純な糖が使える可能性がある、希少糖に出会えたということは、まあ、医者としてもね研究者としてもラッキーだと思ってますし、希少糖の食品への利用については香川大学農学部で研究が進められています。まあ、実際にこれを食品に使おうと思うと美味しくないと食品会社はやっぱり使ってくれないというのがあるじゃないですか。でスポンジケーキに砂糖の一部を置き換えて作っていくと、そのスポンジケーキはどのような食感になるんだろうかと、まあ、最初の予想に反して、比較的少量でも、非常に大きな効果があるというのが分かって、スポンジケーキに、ディープシコースを入れるとスポンジケーキが柔らかくなります。で、柔らかくなって、まあ、色目が良くなる、そして、抗酸化性が高くなるという効果があって、あ、これ面白いなというふうに思いました。食品というのは美味しく食べてなおかつ健康であれば、それによって非常にこう幸せな気持ちになれると、まず、この糖を使って美味しい食品を作っていただけることが、私の一番の大きな願いになってます。希少糖の植物分野への利用についても研究が進められています。植物だけはその糖を作れますので、植物が光エネルギーを化学エネルギーに変えて糖を作るということで、他の生物が栄養源に使う糖を唯一作ってます。で、自分が作るものですから糖に対してちょっと他の生物とは違った反応を取りまして、希少糖を与えますと成長の制御が起きたり、から自分の身を守るような大病性の遺伝子が起き上がってきて、いろんな外敵から身を守るそういう仕組みが動き出したりするということが分かってきています。例えば一番こう皆さんがイメージしていただきたい使い方っていうのは、サッカー場や公園や野球場なんかの芝、これいろんなご家庭世界中で欧米なんかは特に芝生が多いんですけども、芝刈りの回数を減らしながら人に優しい、環境にも優しい、そういうふうな農薬に利用できるようなそういう形の研究ができないかと思って日夜頑張ってます。希少糖っていうのは50種類で、その誘導体まで入れるともう無数な数がありますので、その一つ一つが違う顔を持っていまして、で動物微生物それから植物に対して、その役割とか示す作用というのは違いますので、これからもたくさん希少糖を安く大量に作れることができるようになってきましたら、それぞれの持った顔を生かしながら人々の暮らしに、みんなの暮らしに、人類の暮らしに役立つ日が来るんじゃないかと考えています。香川で生まれた希少糖を全国に普及させるため、一般社団法人希少糖普及協会では、さまざまな PR 活動に取り組んでいます。香川県でこれ、香川大学という大学機関でですね、成果を得られたものですから、ぜひこの社会にですね、その成果、恵みをですね、享受してもらうということからすれば、先生方の研究成果を一般の方々に広く知っていただくと、もう一つはそれを利用の仕方もですね、広く知っていただきたいと。香川県も新しい産業をこの希少糖で作り上げていきたいという意思を持っておられましたので、普及協会は香川県と一緒になってですね、県内はもちろん全国に広げていきたいと。香川県では希少糖に関するプロジェクトを重点施策に位置づけて、大学などの研究体制の強化や関連企業への支援、県内外での PR 活動などに積極的に取り組んでいます。平成25年7月には香川県宇多津町に
産学官連携の成果である希少糖含有シロップの製造工場が完成しました。このシロップはブドウ糖、果糖、希少糖がバランスよく含まれた次世代の甘味料です。すでに県内外で多くの商品に使用され好評を得ています。香川の希少糖は研究者だけでなく多くの人の間に広まっています。自然界にはほとんど存在しないはずの希少糖ですが、唯一ズイナという木に希少糖が含まれているということが分かりました。今地域の方々の協力でズイナの普及に向けた取り組みが始まっており、地域の活性化につながる活動としても注目を集めています。将来的にどういう方向に向かうかについてはですね、若い人たちがそれを材料があるわけですから、それをこっちの目、こっちの目っていろんな目から持ってて新しく展開すると。で、一番こう期待できるっていうか、ね、これは香川県のこう地域資源になってますね。教材になったり、あるいはその、連携の架け橋になったり。化粧糖っていうのはそういう文化的なとかその考え方とか人生とか、ね、そういうものに対しても貢献できるような、私は化粧糖を文化にしたいっていつも言ってるんですけどね、そういう化粧糖っていうものを通してですね、香川県全体がなんかこうね、香川県らしいものが作れたらいいなと思ってますね。あらゆる分野で無限の可能性を秘めた取り組みが進められています。多くの人の願いを込めた希少糖は、まさにみんなの夢の糖です。